にちは。めっちゃお久しぶりです。ご無沙汰します。記憶がある。本当ですか。 ありがとうございます。あの卒展に2人とも出してて、あれきっかけでスタジオを作ることになって。そうです。ありがとうございます。ありがとうございます。東京デザイナーズウィークのブースで卒展っていうのがあったんですよね。あの学生の卒業制作を展示できますよっていうコンペがあって、そこで僕と三好があのたまたま同じブースで当たってて、そしたらあの彼あの向こうのイベント会社から撮ってくださったアパートメントが僕と三好の2人部屋だったんですよ。っていうところから話が弾んで、3年前にスタジオを作って、で今ミラノに帰ってきたっていう状況で、今回初めてなんですよ、スタジオ作ってから。なので9年ぶりのミラノです。なんか僕らはデザインでもあり、でもそのデザインとして設計しすぎない部分もすごい大事にしていて、まあ、それこそ糸を張ってるだけなんですけど、それだけでも違う景色に見えるとか、まあ、そういうまあ 純度が高い素材の良さっていうのを、まあ、大事者が作ってるっていうのがあります。これはですね、結構もともとクライアントワークから始まったやつで、あの僕の高校の同級生が外科医をやってたんですけど、もうお医者さん嫌だって言って、であのパフェ屋さん、パフェにもう命かけるみたいな、そういうこう変わった方がいて、でそこのお店の名前がケハレっていうんですね。ケとハレの、でそのコンセプトを引き継いだ、なんか内装の空間演出を作ってほしいっていうところから始まったんですけど、でそれでまあそのお店が2階建てで古民家をこう改装したもので、で2階のそのが光の間で、下がこう闇の間みたいな、闇の間で待ち合いをして、最後光の間に行ってパフェを食べるっていう、そういう一連の流れなんですけど、でそのこの作品はその1階の闇の間にあって、その2階をこう予感させるものを作りたいっていう、でそこでまあ2階の光がちょっとこう1階に漏れ出して、こうにじみ出ちゃってるみたいな、そういうので作ったんですね。でまあ、そういう何ですかね、なんでそのまあお店のコンセプトから始まったことなんですけど、まあ、結構その我々が興味を持っている、まあ、その私的な好奇心っていうのを結構まあ生かすことができて、なんかそのものとしてポエティックなだけのものを作るっていうのはまあもちろんそれはあるんですけど、そのアプローチですね、考え方というか、その人がどういうところにこう私的な経験を持つだろうかっていうところをきっかけにまあ考えるんで。その見た目のポエティックさっていうのは、まあ、あくまでその結果論というか、そのアプローチにこうポエトリーを入れるっていうのが、まあ、コンセプトですね。やっぱりその光を作るっていうのの元には、こう雨が上がった後のこう雲の間からこう出る光の筋っていうのをこう作りたくて、で、まあ、作品をその最初作った当時はそういうこう、まあ、その光の現象が美しいよねっていう、それだけだったんですけど、でもやっぱりそのまあ、この今2023年2024年にデザイナーが何ができるかっていうのを特に考えた時に、やっぱりそういうこうなんかこう難しい時代の中で頑張って希望を持とうとするっていう、その態度じゃないかなと思って、戦争が起きて疫病が起きて、で経済的にももう麻痺しててっていう中で、我々その苦しい中で希望をなんとか見出そうとするっていうところが、まあ、なんかこういう光をまあどうにかその日常の中に作るっていうことなのかなと思って、でそれでまあちょっと昔やったクライアントワークではあるんですけど、ちょっとこれは今もう一回やるべきだと思って今回ミラノ持ってきたんですね。面白く生きるってるような自覚はあまり実はないんですけど、ただ作ることを命題にしてしまった以上、作らなければいけないという気持ちが強いですね。なので単純に働いてお金を稼ぐとかいうまた別次元の話で、作るっていうのは常にやっていきたいっていうモチベーションがなんか生きる上であるって感じです。やっぱ作ることでしか次のステージに行けないっていう時があって、なんかこう作らずに考えててもずっと同じパラダイムにいるんですよね。で作っていろいろこう試しているうちに
なんか問題が解けていったり新しい可能性が見えていったりするんで、まあ、何かこう、こう目指すところがあってそこに行きたいなって思うと、やっぱなんか作るとか行動を起こすっていうのが結構本当に最良にして唯一の手段なんじゃないかなって思ってるんで、まあ、そこはちょっとこう自分に鞭を打ちながらこう心がけてるところですね。やっぱお互いに持ってるスキルとか見てる部分がすごく違うんで、まあ、だからこそこうすごい話し合ってこう折り合いをつける必要がある時もあるんですけど、やっぱりそこがやっぱり同じようなスキルとかだけだと一緒にやる意味が多分なくなっちゃうと思うんで、そこは割とこう総合補完的にできてるんじゃないかなと思います。こちらに住まれてるんですか？こんにちは。あ、よろしくお願いします。イカリガーと申します。多摩美大の時に、東京デザイナーズウィークで同じコンセプトのストリートファニチャーを作って失敗してるんですよ。それがもう20年近く前なんですけど、それをいつかリベンジしたいなっていうのを、もう20年近く考えてて、今回それをちょっと実現したところ。その時のテーマがラブで、ストリートファニチャーだったんですよ、テーマが。でその時にこう鳩の形をちょっとデフォルメしたFRP の中椅子を作って、もうみんなからもう豚って呼ばれて、もう失敗した作品があったんですけど、まあ、同じ鳩の群れをコンセプトで、一応今回コンセプトが一言で言うと童心に帰ろうというコンセプトでして、こう小さい頃に鳩の群れに取り囲まれた時の驚きだったり感動を呼び起こさせてくれるテーブルっていうコンセプトで作らせてもらっています。普段はですね、今沖縄に住んでるんですけど、インテリアデザイン、お店とか住宅とかのデザインがメインでして、まあ、こうプロダクトもやっていきたいなと思ってはいます、ね、世界の、家具メーカーさんに見つけてもらうのが、まあ、目的ですね。なのでこれはあくまでプロトタイプで、これを売るわけじゃなくて、そういう方とつながりに来る、そこしか目標、それだけですね、本当に。木を照らうわけではないんですけど、やっぱ目立たないとこんだけ何百人って出してる中で素通りされちゃうっていうのは頭にやっぱあるんで、ですね、段ボールに詰めて手で持ってきました。2年前に船で木箱で運んだら130万ぐらいかかったんで、もうそれでもう完全にそれでもう反省しまして、もう手で持ってこれるもので大変でしたけど、ガラスの天板だけはイタリアの業者に前もってオーダーしてて直接持ってきてもらって、2キロと500グラムがありまして、2キロの方で支えてます、ガラスを。で高さが2タイプあって、これマホガニーの木をジャカルタの木彫り職人に彫刻してもらってるんです。すごい 安く作ってもらって、ガラスの天板、イタリアでオーダーしたガラスの天板の方が高かったぐらいで、まあ、そのインドネシアの中でも木彫りで有名な地域 の、 職人さんたちに彫ってもらいます。学生さんも出されてる方いらっしゃるんです。すごい羨ましいなと思ってて、僕なんかもう30何歳になって出しましたけど、早く出した方がいいなと思います。失敗してもお金かかりますけど、出してみて知ることってやっぱたくさんあるのでとは思いますね。若ければ若い方が。お部屋探しはエイブル。日当たりを大事。このバルコニー広。これはまた個性的な。ありかも。もう罪な間取りたち。部屋エイブルで決めよう。エイブル。こんにちは。カイさん。はい。これは日本の建築の技術の組木を使ったパーテーションになります。もともと組木の特徴として、このような形で木に溝を掘るっていうふうな作業があるんですけれども、そこに宮大工の
技術が集約されているというふうに考えました。で、組木というのがもともと2つの木を噛み合わせる、で釘と接着剤を使わずに、まあ、組み合わせるというふうな日本の伝統的な技法なんですけれども、それを家具に応用したというふうなプロダクトになってます。で、そこでただ木同士 のパーツを重ねてしまうと、せっかくの仕口が、まあ、見えなくなってしまうというところがあるので、今回は一方のパーツをアクリルにすることで、一番組木の職人の技術が詰まった形状を可視化させるということを考えています。普段は空間の設計を行ってまして、で個人としてこういう家具を作っているというふうな形になっています。東京デザイナーズウィークに出展をしていて、でそこから自分で家具であったりプロダクトを作ることの面白さみたいなものに気づいて、それで自主制作という形で毎年家具を作ってます。そうですね、まずは作った作品が製品化されるようなことが一番の目標かなと。僕自身も今回サテリテに出すのが初出展になるので、ただその中でもなるべく挑戦できるような形で気持ちでいたいなというふうには思ってます。お部屋探しはエイブル。窓大きくて収納も大切。これはありがたい。理想的かもね。え、今エイブル行きたくなったでしょ。部屋エイブルで決めよう。エイブル。